ラウラ・パウジーニはイタリアの歌手。スペイン語、ポルトガル語、英語でも歌い、世界で最も有名なイタリア人歌手の一人である。英語読みのローラ・パウジーニとも表記される。イタリア北部ラベンナ県のファエンツァに生まれ、同県のソラローロで育った。最初は地元のピアノバーで父親と一緒に8歳から歌っていた。1993年、 サンレモ音楽祭の新人部門でラソリトディネを大優勝。同年アルバムローラパウジーニでデビュー。1994年2枚目のアルバムローラを発表。同年彼女の最初のスペイン語でのアルバムローラパウジーニを発表。スペインとラテンアメリカでベストセラーとなった。1995年イギリス市場向けに 先に発売された2枚のイタリア語アルバムから10曲とラソリトディネの英語バージョンを収録したローラパウジーニを発表。2002年には初の英語詩のアルバムフロムジインサイドを発表。2004年に発表したスペイン語アルバムエスクーチャでグラミー賞を受賞。イタリア人女性アーティストとしては初めてであった。またエスクーチャはラテングラミー賞の 最優秀女性ポップボーカルアルバム部門も受賞。その後、ヨカントやプリマベーラ・アンティシポーダといったスペイン語アルバムでもラテングラミー賞を受賞している。2006年にはイタリア共和国功労勲章を受賞した。日本で売り出された初期のアルバムではローラ・パウジーに名義で売り出されていた。しかし、ベリーベスト・オブ・ラウラ・パウジーにからイタリア語読みのラウラ表記となった。 日本語の題名で売り出されているものは、フロムジインサイドを除き、内容はイタリア版と同じとなっている。ありがとうございます。